皆さんご存知ですか？2023年のサマージャンボ、サマージャンボミニ、どちらを買うべきか。どうもさんは、おくチャンネルだー！今回なんですけども、2023年サマージャンボの解説やっていきたいと思います。で、はい、今回なんですけども、まあ、サマージャンボですね、もうそろそろね、もう夏の風物詩来たんじゃないと、言わざるを得ない時期で、もう1年あっという間ですね。本当に早いなと思っておりますが、はい。で、まあ、やはりね、宝くじフリークの方で最も人気ある宝くじって何ってなると、おそらくなんですが、まあ、年末ジャンボとサマージャンボじゃないかなと個人的には思っております。やはりね、一等前後賞総額結構大きい金額だよというものなので、まあもちろんね、当てたいなという風な気持ちもあると思います。さらにですね、まあ動画後半の方でですね、いつ買ったらいいんだという縁起のいい日のお話なんかもさせていただきたいなと思います。では早速ですね、サマージャンボの仮説やっていきたいと思います。企画千金、はい、じゃあ行きましょう。まず2023年サマージャンボ、そしてサマージャンボミニの、まあ、概要、ここのお話していきたいんですが、まずそれがこちらでございます。で、抽選日に関しましては、令和5年の8月18日にあるんだよというものなんですけども、じゃあ発売期間ってどれくらいなんだということで、令和5年の7月の4日ですね、この動画配信からですね、まあ8月の4日まで、まあ約1ヶ月間あるんだよというところなんですけども、まあ、いやもう1日早く出してくれという方もね、いらっしゃると思いますが、まあ動画後半の方を見ていただくと、あ、なるほどね、そういう理由もあるんだというところで、まあ1日ずれたんだっていうのもご理解いただけるかなと思います。で、今回のですね、販売金額なんですけども、720億円分ということで、すごい金額ですよね。で、これまあこの間ね、林先生のテレビで、宝くじの、番組やってたんですけど、まあジャンボ関連のね、宝くじっていうのは、ユニット販売というのもありまして、今回ですね、1ユニットが、まあ、24個あるんだって、24ユニット販売なんだよという形なんですね。で、1ユニットが1000万円、1000万枚あるということでございます。で、販売価格に関しましては、ジャンボシリーズね、ロトセブンなんかと同じで、1枚300円となっているものなんですよね。で、まあ、よく言われる、サマージャンボ何億円みたいなやつっていうのは、一等と、で、前後賞の金額の総額ですね。ジャンボとミニと両方足してる金額なので、今回は7億3000万円と打っていると思いますが、厳密に言うと、一等が7億3000万円じゃないからね。この辺結構知らない方とかもいらっしゃったり、まあ知ってるけど、まあもう誰も突っ込まないみたいなね、ところもあったりするので、じゃあしっかり知っておこうねっていう部分で今から解説等もね、していきたいなと思います。で、さらにね、まあこのジャンボシリーズの宝くじって結構宝くじフリークの中でもナンバーズ派の方と、ロト派の方と結構分かれるんですよね。で、まあ、ジャンボ派の方ももちろんいらっしゃると思いますし、まあ、全部やってますなんていう方がいたりとか、まあ、ナンバーズと、ジャンボしかやらないって方と、ロトとジャンボしかやらないっていう方なんかもいらっしゃると思うんですけども、まあ、スクラッチとかもね、まあ、それで言い出したっきりはないんですが、当たりにくいよねってよく言われていて、これなんでなのっていう話をさせていただくとなんですけども、まず、日本国内に宝くじ売り場って何件あるかっていうのを知ってる方って結構少ないと思うんですが、まあもちろんですね、経営状況によっては、まあ閉店したりするところもあるし、新しい商業施設ができたら結構そこの中に入ったりするというところもあるので、まあもちろん増減はしているんですけども、大体ですね、日本全国に約1万5300件の売り場があるわけなんですよ。多少変動するにしても。なので、その中に、ね、一等が、まずどこにあるかわからないよね。日本中暗記して買いに行けないよねっていう壁があったりとか。で、もちろん今回ですね、一等なんかも、まあ本数なんかは決まっておりますので、その本数分しかもちろん作られてないわけじゃないですか、総合的に見たら。作られてないわけなので、じゃあそう考えていくと、やはり難しいよねっていうのが、この、ジャンボシリーズなんですね。点数的なものもそうだし、どこにあるかわかんないし、どこのエリアにあるかもわかんないですね。西日本に固まってる時もあるかもしれないし、全国的にまあまんべんなくやってたとしても、それでも数は少ないよ、というところですね。そう考えたらナンバーズだったり、ロトシリーズ宝くじの方が、まあ、
割に合うよね、自分で選べるよねっていうところが、まあ、結構賛否両論分かれるところではあると思うんですけど、別にまあ僕これじゃあ確かに当たりにくい、理論上は当たりにくいものなんですけど、ただでも女に使用素で見たらめちゃくちゃ面白いんじゃないとは思ってます。ただだから現実主義、当てたい主義の方は多分予想型。いわゆる数字選択式の、まあ、ナンバーズだったり、ロット宝くじだったり、こちらの方で多分楽しむ方がいいし、スクラッチとか結構好きな人とかって、これ結構なんかもう運試し要素があって面白いよねっていう方がいらっしゃると思うので、まあ、そういう理由があって、まあ、難しいよねって言われてるのは間違いないですね。では、サマージャンボですね。こちら解説していきたいんですが、まずはジャンボの方ですね。それがこちらでございます。はい。で、まず1等が、ジャンボは5億円です。5億円。それが24本あって、当選確率見ていくと1000万分の1。で、理論購入金額としては、じゃあ30億円買ったら1等当たるんだよっていう話なんですよ。ただでも30億円買って5億円だったら25億円赤字じゃないっていう話になるので、まあそんな買い方する人なんかは世の中にもなかなかいないと思うんですけど、まあそれぐらい難しいもんなんだよっていうところですね。だから当選確率1000万分の1とかっていう理論で言うと、単純に考えれば、まあロトセブンとほぼ同様っていう、まあこう見るとロトセブンで本当1等当てるの難しいんだねっていうのが、まあ非常にわかりやすいかなと。いうところでございます。で、一等前後賞に関しましては1億円。これが48本あって、500万分の1ですね、当選確率が。で、理論購入値が15億円。で、一等組違いが10万円。それが、2376本あって、約10万分の1。で、理論購入値で見ず、約ですね、3000万円分買えば当たりだよと。で、2等が5万円で2400本あって10万分の1の確率で、3000万円分買えばいいというところなので、これだからちょっとなんか理に合わないなっていう、これ1等組違いと2等って、理論購入値とか、当選確率一緒なんだってなると、なんか、ちょっとどうなんだろうというふうなところも疑問出てきたり。まあ、あと3等以下は見ていただいた通りですね。で、これね、ちょっとたまに話しておきたいなっていう雑学ではあるんですけども、まあ、例えばじゃあこれ1等ね、30億円。理論購入値。30億円分買ったら必ず当たりまーすって。まあもちろん1等だけじゃなくて、全部当たるんですね。前後賞もそうだし、組違いも2、3、4、5等も全部当たるよーっていう話なんですけども、まあ、この30億円って、気軽に言うと、なんかその、わかんないじゃないですか。だいたいこれぐらいなんだみたいな。わからないので、じゃあ10億円規模で物を買えるもんって何なんだろうっていうのを調べておりまして、ちょっとこれ雑学ですね。こちらでございます。はい。まず一つ目、ハイセンスの自家用ジェット。やばいですね。もう夢しかないですね。で、国内最新の戦車がね、買えるということで、戦車で10億円するんですね、みたいな感じですね。で、世界最大のレッドダイヤというね、ものも買えたりして、あと、超高級のクルーザーですね。で、あとこれ面白いなと思った、沖縄の美しい無人島というものが買えるらしいんですけど、まあじゃあこれ沖縄の無人島ってどうなのっていう話になると、結構まあ、沖縄に限らず世界中にいろんな無人島ってあるらしいんですよ。で、まあ、例えばそのアクセスする距離だったり、もちろん島のサイズだったりして、多少金額は前後するとは思うんですけども、まあ、10億円で買えちゃうっていう現実、これ面白いよなと思いました。で、さらに東京都内の超高級マンションということで、もう夢しかないですね、これね。買ってみたい。まあ、買ってみたいというか、一回住んでみたいですね。一週間でいいんで、住んでみたい。どんな生活なんだろうっていう、こう、味わってみたいぐらいのマンション買えますよと。で、あと、まあ、これ多分ちょっと時代によって金額、回数変わると思うんですけど、40回の宇宙旅行ということで、すごいよな。40回も行けちゃうんだっていう、こう、思うと面白いなと。で、あと、まあ、海外スタートの誕生日会ですね。なんか結構やっぱハリウッドスターとかと誕生日会するってのは多分すごい金額動いてるのが、まあ大体目安が10億円ぐらいですよと。まあ人によって多分前後はするんでしょうけど。で、あとパンダのレンタル10年間できるよということで、まあこれ買うじゃないですけど、借りるで、パンダって1年間に大体1億円ぐらいレンタル料かかってるみたいで、で、もちろん、契約期間は多分、パンダをちょっと中国に戻してあげないといけないっていう、内容なんですけども、10年間はいけるっていう、まあ、つまりもう、とんでもねえ金額なわけですよ。10億円の。それの3倍ですよ。理論購入値が。怖いよね、というところでございます。すいません、ちょっと雑学でございました。はい、で、じゃあ、サマージャンボミニも見ていこうね、ということで、こちらでございます。
で、こちら、ミニに関しましては1等金、当選金額が2000万円。それが28本あって、250万分の1、理論購入値が7億5000万円。で、1等前後賞が500万円。で、56本あって、確率が125万分の1。で、理論購入値が4億円。で、2等が100万円。4900本で、当選確率が、14万3000分の1。で、理論購入値が4290万円ですね。まあ、3等4等は見ていただいた通りでございます。ということで、まあ、単純になんですけど、やっぱり1等やら2等やら前後賞っていうのは、まあ、ミニも、ジャンボも非常に当てるの難しいんだよというのが、まあ、非常にわかるところなのかなというところでございます。では、ここからですね、まあ、これだけ紹介すると、何か、それって案件なのみたいな、別に案件ではないんですが、まあ、サマージャンボですね、今年のものと去年のもの、ここの比較していこうじゃないかということで、お話していきたいと思います。はい、行きましょう。サマージャンボですね。2023年と2022年の比較、ここを見ていこうということで、まずは、ジャンボに関しましてこちらでございます。で、このジャンボに関しましてはもうこう言うことほとんどないです。ありません。なぜならば、ほぼというか、全く同じなんですよね。全く同じなので、去年、どうだったとか。で、じゃあ今年良くなったんだ、悪くなったんだとかっていう話よりも一緒なんですよ。全く同じ。ただもう言うことないです。はい。では、ミニですね。ここ見ていきたいんですが、こちらでございます。で、色をちょっと、マーキングしてるんですけども、一応まあ、青になってるものがちょっと悪くなったんじゃないというところで、ピンク色になってるとかまあ良くなったねというところなんですけど、じゃあまず2023年ベースで、お話ししていくと、まず悪くなったところですね。これも明らかだよねっていうところは、1等の当選金額が去年は3000万円だったんですけど、今年2000万円に下がってるよと。でも理論購入値変わらないし、当選確率も変わらない。本数も変わらない。なんかショックなんですけど、っていうイメージは持ってしまいます。これはもう仕方ないなと。ただまあ、今から話すところ、ここを見ていただきたいんですが、まず良くなった点ですね。まず1等前後賞ができた。で、当選金額が500万円になりましたよ。それが56本ありますよ、というところ。で、2等の当選金額が去年は1万円だったんだけど、今年から100万円になったよ、というところですね。はい。で、結構なんかじゃあ、あんまり知らない方だったらあれなんですけど、毎年微妙にこう変化するものなんですよ。だからジャンボは今年は珍しいなと思ったんですけど、ミニの方を見ていただくと、だいたいこういうことがなんか起きるんですよ。なんかしらか。金額がどうだったり、難しくなったり、簡単になったり、みたいなところがあるんですけど、まあ今回明らかに、まあミニの方が、まあ変化はあったというところなんですけども、まあじゃあ良くなったか悪くなったかっていう考え方なんですけども、今回に関しましては、まず、ミニ。一等賞金が1000万円下がったと聞くと、ま、いや、悪くなってるよね、っていうふうに、ま、思ってしまうんですが、ただ、逆を言うと、一等の当選金額が下がったんだけども、前後賞が生まれて500万円の可能性も増えたんだよ、というふうに、ま、言うこともできるかな、というところなんですね。だから、ま、個人的な解釈ではあるんですが、サマージャンボミニは去年よりも明らかに僕は良くなったと思っております。で、まあ、これ個人差あるんで、いやいや、悪いでしょっていう方もいらっしゃると思うんですけども、じゃあ、皆さんよく考えていただくと、まあ、冒頭にも言いましたね、この宝くじ、ジャンボシリーズは非常に当たりにくいもんなんだよね、っていうお話したと思うんですが、じゃあ、一等当選って、まあ、ほんと難しいんだ、っていうふうに、まあ、皆さんもね、普遍的に思ってる方多いと思うんですよ。僕も実際そう思ってます。はい。ただじゃあ、去年は一等はダメだった。でも2等当たった。でも2等は1万円だったっていう、こうなんか、嬉しいのか悲しいのかわかんないみたいな。3000円とか4000円ぐらいで購入してたら1万円だったらありがてえなと思うんですけど、まあもうちょっと買ってる人なんかで見ると、いえ、1万円ぐらい買うよねって方が1万円買ってきて、まあ損はなかったかというぐらいのイメージじゃないですか。やったっていうふうにはならないわけじゃないですか。そう考えると、じゃあ2023年は、まあ1等2000万円だので当たるために頑張って買うぞと、でもダメだって2等が当選した場合500万円だという意味で、滑り止めがまあ発生したんじゃないのというふうにまあ僕は思うんですね。なので、
一応個人的な解釈としましては、ジャンボ宝くじっていうのを非常に、これ何が重要かというと、やっぱ夢の総量なんですね。夢がどれぐらい大きいのかとか、夢がどれぐらい膨らむのかっていう、まあ、期待感、これが非常に重要だと思うので、個人的にはまあ先ほどお話しした通りですね、サマージャンボミニ、これは間違いなく良くなったと言えます。はい、じゃあ、2023年、サマージャンボ、サマージャンボミニ、これを買うべき縁起のいい日はいつなんだよということなんですけども、こちらこれですね、8月の4日の金曜日でございます。8月の4日です。はい、僕一番最初の冒頭で申し上げましたが、今年の2023年のサマージャンボの発売日は、7月の4日から8月の4日ですね。つまり最終日だということなんですけども、まあ、8月の4日の金曜日ってこれもちろん大安なのね。で、大安であり、転写日であり、一粒万倍日であり、販売の最終日であるって、まあ、いわゆる残り福ですよね。っていうところがあるので、じゃあ買うなら、もうね、縁起僕か、私担ぎたいんですよねっていう方結構いらっしゃると思うので、間違いなく最適解です。ここに絞っていく。っていうのもまあ一つなんですけど、ただ、縁起はいいんですが、最終日となると、じゃあどういう状態になってるのかっていうと、まあ、たくさん売ってるものも1ヶ月あったらどんどん量が減っていくわけですね。そう、どんどんね、減っていって、もしかしたらその結果は、わかんないにしても、もう一等になるべくくじが出ちゃってるかもしれないわけじゃないですか。もう買われちゃってるみたいなこともあるので、なので、この今回8月4日の縁起のいいと言われている日に関しては、例えば、まあ僕私100枚買おうと思っているんですと。ね、この間林さんのテレビでやってましたけども、ね、福原100、福連100で100枚買った方が、いや、その買い方した方が実は何パーセントか得するんだよというふうにね、テレビでも言ってました。言ってました。で、じゃあ、とりあえず、まあじゃあ、福原100と福連100両方買おうかというふうにね、思う方もいらっしゃると思います。じゃあ、どちらかでどっちか、みたいな感じで、まあ、8月4日の最終日なので、まあ、できれば、買うんだったら、買い足しの方で、ちょっと足してみようかな。別に、まあ、さっきの100枚じゃなくてもいいんですよ。10枚買って、ね、適当な日に。ね、最後にもう10枚だけ足そうかな、みたいな感じで、まあ、使っていくと、まあ、いいんじゃないと。いう風に、まあ、残り服っていうことも本当にあるんで、まあ、そういう風にね、上手にこう買い分けるためにも、まあ、じゃあこのサマージャンボ発売期間で最もいい日っていうのは8月4日なんですよという風にね、ご理解いただけたらいいかなと思っております。はい、では、今回ね、2023年のサマージャンボですね。まあ、ちょっと結構ね、ジャンボの解説させていただきながら、まあ、毎年ね、買うのはまあ、年末ジャンボが多いんですけど、まあ、ただちょっとサマージャンボ多分ちょっと買ってもいいかなと思いつつ、でも僕は、まあやはりまあ先ほども申し上げましたけども、夢の総量が増えたという意味で、まあ自分が買うんだったら、まあサマージャンボミニかなというふうに思ってはおります。まあ別にジャンボでも全然いいんですよ。どっちでもいいと思うんですけど、まあ僕、別に、まあいや、ジャンボで5億円当てたいかというと、それ当てたいんですけど、まあ、どれぐらい難しいかよくわかってるつもりなので、まあ、とはいえ、買わないと当たらないというところで、まあ、自分的にはちょっと面白いなと思ったのは、まあ、結構、ミニの方の2等とか前後賞とか考えると、結構、まあ、分厚くなったねっていうところじゃないかなとは思っております。では皆様、高額当選を祈っております。ご視聴いただきまして、ありがとうございました。